やはり君たちか。ギルバート、あんた。おっと、それ以上は近づかないでくれたまえ。このお嬢さんを傷つけたくなかったらな。クローゼの後輩のフェンシング部に所属してる子だったね。いつもいつも君たちは僕の邪魔ばかりしてくれる。だが今度ばかりはそうはさせない。この娘を手土産に僕は結社の階段を上り詰めるのだからね。え、どうやら見食らう蛇は想像以上に巨大な組織らしい。今リベールに来ているのもあくまで氷山の一角。おそらくその影響力は大陸全土に及んでいるはずだ。さぞかし出世のしがいがあるに違いない。なるほど、そういう発想もあるんだ。なんていうか、いじましいまでの上昇志向ね。黙りたまえ。もともとリベールなんていう小国ごとき僕には狭すぎたのだ。見食らう蛇こそ僕が上り詰めるのにふさわしい舞台。君たちなどに邪魔はさせない。まあせいぜい頑張ってと言いたいところだけど、その子をさらったところで出世の役には立たないと思うわよ。どうやら君たちは何も知らないみたいだな。この娘が身分を隠したリベール王家の姫であること。だから違うって言ってるじゃないですか。しらばっくれるのはやめたまえ。僕が聞いたところによると、その姫は再建をよく使うそうだ。そして現在フェンシング部の女性とは君しかいないという。ならば君以外にありえまい。それって、ああ、なんていうか思い込み、ここに極まれりだね。なんだその反応は。あのね、あんた前にバレンヌ灯台で逮捕された時のことを覚えてないの。忘れるはずがないだろう。あの時のことを思い出すと今でも腹綿が煮えくり返るくらいだ。だったら僕たちに同行していた女性とのことも覚えていますよね。一応面識もあったみたいですし。ああ、クローゼ君のことか。そういえば拘束した生徒の中には見かけなかったような。そういうこと。東大でもクローゼ再建を使っていたでしょ。そういえば。いや、そんなバカなことはありえない。ここまでやったのに無駄足だったなんてことは。現実逃避を始めましたね。哀れな。黙れ。どの道人質を取っている以上僕が有利なのは同じことだ。傷つけられたくなかったら全員すぐに武装解除しろ。なんか本気でぶっ飛ばしたくなってきたわね。なんとか隙をつければ。どうした。言う通りにしないんだったらこの可愛い顔に傷をつけて。リチェル、こっちよ。どうしてここに。もしかしてクローゼに頼まれたのかい。これは参った。すごい、すごすぎるよ。バカな、そんなバカな。さてと、それじゃあお仕置きといきますか。
これで終わりだ。お願いします、命ばかりはお助けを。まったく、もういきなり卑屈にならないでよ最後はなんだか弱い者いじめみたいだったね。自業自得というものだ。それでは教会規約に従い君の身を拘束させて。それは困っちゃうな。あんた、廃校に現れたカンパネルラかごきげんよう。君たちが学園に突入するあたりから見物させてもらったけど、いやこれが面白いのなんのって。まさかあのタイミングで飛び入りの役者が登場するとはね。カンパネルラ様、助けに来てくれたんですね。ねえギルバート君、僕王家の姫君をさらえなんて命令した覚えないんだけどなそりゃあ現場には現場の判断があるからね。あんまり細かいことは言うつもりはないんだけどさ、でもそれで失敗してたら意味ないよね。なんなの？フレイムタ。ルシオラが使うのと同じ構成現実の一種か。さすがに彼女ほどうまくはないけどね。でも。このくらいなら操れる。まあギルバート君の道化っぷりもなかなか楽しませてもらったし、
今回だけは死なない程度のお仕置きで勘弁してあげようかな。ちょっと、また逃げるの？まあ今回は申し訳なかったと謝っておくよ。今後結社がこの学園に手出しすることはないと誓おう。それでは皆様、お騒がせ様。また逃げられちゃったね。道化師カンパネルラ、なんとも得体の知らない少年だな。ええ、そうですね。ですが彼の約束はある程度信用できると思います。そうか。まあ心残りはあるけど、これで一応一件落着って言っていいのかな。うん、いいんじゃないかな。